ご乗車ありがとうございました。まもなく終点上野です。乗り換えのご案内です。上野東京ライン沼津行き7番線から15時31分です。乗り換え5分です。ご注意ください。7番線ホームへお進みください。その後の熱海行きは7番線から15時41分です。常磐線特急特急は67号キャプタ行きは8番線から15時30分です。電車指定の列車です。ご利用の際には乗車券の鍵特急券、指定席特急券が必要です。ご注意ください。その後の日立19号仙台行きは8番線から16時ちょうどの乗り換えです。常磐線土浦行きは6番線から15時32分、その後の快速取手行き11番線から15時42分です。山手線、京浜東北線ご利用のお客様、1番線から4番線方面へお進みください。東京メトロ銀座線、日比谷線、京成線のお乗り換えです。終点上野に到着です。16番線に着きます。到着の際列車が揺れますのでご注意ください。16番線到着、お出口は左側です。お降りの際、お忘れ物、落とし物なさいませんよう、棚の上、座席の下、お確かめの上お降りください。本日も JR 東日本特別急行草津2号をご利用くださいましてありがとうございました。この先もどうぞ気をつけてお帰りください。Welcome to Arabica, Ueno Terminal. The doors on the left side will open. Thank you for traveling with us, and we look forward to serving you.